どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、5月に入りましたということで、税金の支払いでマイルを貯める方法解説ということで動画ねやっていきたいなというふうに思っております。とうとうねこの季節がねやってきてしまいましたね。そろそろね我が家にも税金の納付書がね届く季節ということで、結構ねビビってるわけなんですけども、税金の支払いでもですねマイルをね貯めることができますので、気になる方はですねぜひね最後までご覧いただければなというふうに思っております。それではね早速ね解説入っていきたいなっていうふうに思うわけなんですけども、まずですね税金の支払い方法の一つとしてクレジットカードありますよね。でクレジットカードの中でもですねおすすめできないねクレジットカードっていうのがあります。それはですねアメリカンエキスプレスが発行しているクレジットカード、またですねダイナースのクレジットカード、この2つはですね税金の支払いに関してですねポイント半減してしまいますので、この2つのクレジットカードはですね基本的にねクレジットカードで税金の支払いをする場合はですねおすすめできないっていった形になってるんですよね。本当にこの2つのクレジットカードはですねぜひね覚えておいていただきたいなっていうふうに思っております。税金をねクレジットカードで支払う場合って手数料がかかりますよね。ですのでこのポイントが半分にねこの2つはなってしまうわけなんですけども、まあ、完全にね手数料負けしてしまうっていう風になりますんで、この点はね覚えておいていただきたいなっていう風に思います。なんですけどもこのアメックスのクレジットカードとダイナースのクレジットカードっていうのは新規入会キャンペーンっていうのをやっておりますよね。まあ、新規入会して何ヶ月後以内にですねいくら決済するとボーナスポイントを上げますよみたいなね、まあ、そういうキャンペーンが、まあ、ずっとね行われているわけなんですけども、新規入会キャンペーンを狙ってですねこのアメックスのクレジットカード、ダイナースのクレジットカードね利用していただくっていうのであればですねおすすめかなっていうふうに思うわけなんですけども、それ以外でですねこのアメックスとダイナースのねクレジットカードを利用するっていうのはですねおすすめできないかなっていうふうに思っております。それでは次に税金の支払いをねしようと思った時ですね、クレジットカード払いがですね思いつく方ね結構いらっしゃるかなっていうふうに思うわけなんですけども、こちらはですね東京都の税金をクレジットカード払いする時の手数料一覧っていうふうになるわけなんですけども、1万円以内であればですね73円、1万円から2万円の場合はですね146円の手数料がねかかってくるっていった形になるんですよね。まあね支払額が多くなればなるほどですね手数料がかかってくるっていう風になっておりまして、こちらね見ていただければねわかると思うんですけども、クレジットカードの還元率が 1% 未満の場合であればですね完全にね手数料負けしてしまうわけなんですよね。ですので、まあ、クレジットカードでね払いたい方ね結構いらっしゃるかなっていう風に思うわけなんですけども、この点もね覚えておいていただきたいなというふうに思います。基本的にはですね 1% 以上の還元率があるねクレジットカードで支払うのがねいいのかなというふうに思います。またね手数料はどうでもよくて、それでもマイルが欲しいであったりですねそのクレジットカードのポイントが欲しいっていうね希望があるのであればですね、そこはねそれでいいのかなというふうに思うわけなんですけども、少しでもね節約を検討されているのであればですね、まあ、基本的にはですね 1% 未満のね、クレジットカードで決済するっていうのはお勧めできないかなっていうふうに思っております。私もね以前まではクレジットカード払いねしてたわけなんですけども、2020年に関してはですねビザ・ラインペイクレジットカードありましたよね。ビザ・ラインペイクレジットカードのチャージ&ペイっていうね支払い方法がありまして、まあ、それだとですね手数料がかからない上に 3% 還元が取れるということで、2020年はですね私ねビザ・ラインペイのチャージ&ペイでね支払ったわけなんですよね。このペイサービスの請求書払いのねいいところっていうのはですね決済手数料がね一切かかんないんですよね。まあクレジットカードであればですね先ほどね手数料がかかるわけなんですけども、ペイサービスであればですねかからないっていう風になってるんですよね。ですので個人的にはですねクレジットカード払いもですね還元率が高いのであればですねいいのかなっていう風に思うわけなんですけども、2021年に関してはですねペイサービスでね支払っていただくのがいいのではないのかなっていう風に思っております。それではですねクレジットカード払いで手数料を一旦忘れてですね手数料かかってでもクレジットカード払いでね支払いたい方であればですね、まず ANA マイルをね貯めたい方であればおすすめのねクレジットカードっていうのはですね、まず一つ目が ANA ビザプラチナプレミアムクレジットカードですね。こちら年会費7万か8万ぐらいするねとてもね年会費が高いクレジットカードなんですけども、こちらねマイペースリブをね
利用していただくと最大 1.8% 還元っていう風になりますんで、こちらがね最も高いかなっていう風に思います。次におすすめのクレジットカードは ANA Visa Master のクレジットカードですね。こちらは一般カードでもゴールドカードでもですね、還元率はね一般カードに関しては2倍コースに、ね、登録されている方、こちらであればですね2021年5月現在ですね ANA ゴールドカードでも一般カードでも還元率同じっていう風になりますんで、マイベースリボをね利用していただくと最大ね 1.3% 還元っていう風になりますんで、こちらもねおすすめかなっていう風に思います。それでは次にねおすすめなのがエポスゴールドカードもしくは JQ エポスゴールドカードですね。この2つねどっちか持たれている方はこちらもねおすすめかなっていうふうに思います。エポスゴールドカード、 JQ エポスゴールドカードに関してはですね年間ね100万円利用していただくと 1% のねボーナスポイントがつくっていうふうになりますんで、またですね選べるポイントショップっていうのはねあるわけなんですけども、こちらね登録していただくと 1.5 倍にねポイントがなるということで、エポスゴールドカードであれば ANA マイルの還元率が 1% っていうふうになりますし、またね JQ エポスゴールドであればですね 1.4% 還元っていう風になりますんで、こちらはね選べるポイントショップで Yahoo 公共料金支払いをね選んでいただいて支払いねしていただければですね、こちらもねおすすめかなっていう風に思っております。それでは次にですね JAL マイルの場合ですね、 JAL マイルの場合はですねセゾンアメックスゴールドもしくはセゾンアメックスプラチナ、セゾンアメックスプラチナビジネスカードですね。こちら JAL マイルのね基本還元率がセゾンマイルクラブね加入していればですね 1.125% のね還元を受けることができるっていった形になっておりますし、またですね最大還元率は 1.375% ということでかなりね還元率高いんですよね。まあ、こちらは最大還元率っていう風になりますんで、ちょっとね専門の動画ねこちらに関しては出させていただいておりますので、詳しいやり方はねそちら見ていただきたいなっていうふうに思うわけなんですけども、税金の支払いでね JAL マイルを貯めるねクレジットカードとしてはですねセゾンアメックスゴールド、セゾンアメックスプラチナ、プラチナビジネスがですねおすすめかなっていうふうに思っております。またですねかなりね面倒な方法ではあるんですけども、一部のね自動車税などですね JAL マイルの還元率ね 2% ね取る方法っていうのも昨年にはなるわけなんですけども、動画解説ね出しましたので、もしね気になる方はですね概要欄にそちらの動画ね貼っておきますので、そちらもね参考にしていただきたいなっていうふうに思っております。こちらはですね 2% の還元はね取れるわけなんですけども、かなりね大変っていうふうになりますんで、この点をね覚えておいてください。それでは次にですね私のね個人的におすすめなのはペイサービスっていうふうになっておりまして、税金の支払いでねおすすめなのがペイペイもしくは au ペイっていうふうになっております。でペイサービスで支払えるのであればですね、先ほども言いました通りペイサービスの請求書支払いっていうのは手数料がかからないっていう風になりますんで、この点でねかなりおすすめっていう風になっております。こちらねおすすめはすごいねおすすめなんですけども、やはりね対応している市区町村っていうのが限られるっていう風になりますんで、対象のね市区町村に住まわれている方であればですね、このペイサービスの支払いがね一番ね手数料がかからないでポイント取れるかなっていう風に思いますので、おすすめっていった形になっております。でですねペイサービスの還元率についてなんですけども、ペイペイ、au ペイってねあるわけなんですけども、どれもね 0.5% 還元っていう風になっております。ペイペイだけですねペイペイステップっていう感じでねペイペイは組まれておりまして、利用金額に応じて還元率がね最大 1.5% までね上がるっていう風になるわけなんですけども、このペイペイステップっていうこの 1.5% までね還元率上げるっていうのは結構大変っていう風になりますんで、多くの方はですね 0.5% 還元になるかなっていう風に思っております。それではまずねペイペイですね、ペイペイの場合はですねおすすめなのはソフトバンクユーザー、 Y モバイルユーザーの方ですね。でですね何がおすすめなのかっていう話なんですけども、ソフトバンクと Y モバイルユーザーの方はですねペイペイにチャージしてこの請求書支払いすると還元がね受けられるわけなんですけども、このチャージに関してですねソフトバンクと Y モバイルユーザーの方はですね携帯料金合算支払いっていうのができるんですよね。これでチャージしていただくとですね携帯料金と一緒にね請求が来るっていった形になりますんで、普通にねクレジットカードの決済分のポイントがね獲得することができるっていった形になるんですよね。ですので PayPay のね還元率が 0.5% でですね携帯料金と
合算支払いでチャージした分に関してはですね、クレジットカードの還元がですねそのまま受けられるっていう風になりますんで、二重取りがねすることができるっていった形になるんですよね。またですね、この携帯合算支払いであればですね、アメックスとかダイナスとかもですね、本来は直接支払うとポイント半減してしまうんですけども、この携帯料金合算支払いでねチャージすればですね、携帯料金として上がってきますので、満額のねポイントが獲得することができるっていった形になるんですよね。ですので、もしねアメックス、ダイナスのカードね利用したいのであればですね、こちらの方法がねいいのではないのかなっていうふうに思っております。それでは次に au pay ですね。基本還元率 0.5% ということで、貯まるポイントはポンタポイントっていうふうになるわけなんですよね。まあポンタポイントでね貯まるということは 50% ですね、 JAL マイルにね交換することができるっていった形になるんですよね。またですね、ポンタポイントはローソンのねお試し引き換え券であったりですね、ポンタポイント自体でポイント投資っていうのもね利用することができますので、お勧めっていただきになっております。またですね、 au pay はクレジットカードからチャージして au pay ね使うっていった形になるわけなんですけども、利用できるねクレジットカードっていうのが決まっておりまして、こちらね au pay のクレジットカードがねできるクレジットカード会社っていう風になるわけなんですけども、アメックスのねマスターカードに関してはですね、どこの発行会社でも利用することができるっていった形になるわけなんですけども、それ以外だとですね、特定のねクレジットカード発行会社でないとですね利用することができませんので、この点はね注意していただきたいなっていうふうに思っております。それではおすすめのクレジットカードなんですけども、 ANA マイルに関してはですね、 ANA のマスターカードですね、一般カードだと2倍コース、手数料かかるコースですね、こちらを登録されている方、もしくはですね ANA ワイドゴールドカードのマスターカードですね、まあ、こちら両方ともですねマイペースリボをね利用していただくと、最大還元率ね 1.3%でね利用することができるっていった形になりますので、チャージに関してもねポイントがもらえるっていう風になりますんで、おすすめっていった形になります。またですね、チャージでポイントがもらえてですね、決済時には 0.5% のポンタポイントをね獲得することができるっていった形になります。それでは次に JAL マイルのねおすすめのクレジットカードですね。こちらね先ほども登場したセゾンアメックスゴールド、またねセゾンアメックスプラチナとセゾンアメックスプラチナビジネスカードですね。セゾンアメックスのねクレジットカードっていうのは、こちらねアメックスの国際ブランドなんですけども、発行しているのはねセゾンなんですよね。ですので au pay にねチャージするにあたってもですね、ポイント満額でね獲得することができるっていった形になっておりますので、こちらはですねおすすめっていった形になっております。またですね、セゾンアメックスゴールド、セゾンアメックスプラチナ、プラチナビジネスカードで au pay にねチャージした場合なんですけども、満額でねポイントが取れるという風になりますんで、基本還元率がセゾンマイルクラブにね加入している場合であれば 1.125% 基本でね取れるっていった形になっておりまして、最大ね 1.375% ね獲得することができます。またですね、 au pay で支払い時にですね 0.5% のポンタポイントをね獲得することができるっていった形になりますんで、ポンタポイントはね JAL マイルに交換することが 50% でできるっていった形になりますんで、こちらね合計すると JAL マイルのね還元率は基本で 1.375% っていう風になりまして、最大で 1.625% 還元っていう風になるんですよね。いやかなり高いですよね。 JAL マイルをね貯められている方であればですね、セゾンアメックスゴールド、プラチナ、プラチナビジネスですね、 au pay にチャージしていただいて、請求書支払いで税金ね支払っていただくのがですね、個人的にはねかなりねおすすめっていった形になっております。いかがだったでしょうか。今回ですね、税金の支払いでマイルを貯める方法をね解説させていただいたわけなんですけども、個人的にはねペイサービスが最もねおすすめっていった形になるわけなんですけども、一昔前まではですね、税金といえばクレジットカードで支払ってポイントをもらう、まあ手数料は仕方ないみたいなね感じだったんですけども、ペイサービスがね出てきたことによって、手数料ねかからないで支払いねすることができるっていった形になりますんで、まあ、今回ねちょっと細かくね紹介させていただいたわけなんですけども、税金の支払いでねマイルを貯めたいって検討されている方であればですね、ぜひね参考にしていただきたいなというふうに思っております。今回の動画はねこんな感じで終わりたいというふうに思います。この動画が役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますのでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですね、こういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マリオットボンボンホテル、ヒルトンホテルのことについてね発信させていただいてますので、チャンネル登録してない方はぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。
それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。